はい、どうも、宮間です。今回は、インペリアリス、ツヤクワガタの三男セットを暴いてみます。はい、難関種と言われてる、こいつどうでしょうかね。正直ね、読みが当たってればね、産んでると思います。多分こうやって産むやろうなっていうね、ある程度の仮説は立ててるんで。どうでしょう。見た感じ、手応えなさそうやな。さあどうでしょう。おっと、これは、あ、メスは生きてますね。はい、メスちゃんいました。おっと、これはダメか。卵がありました。卵がありました。わかりますか。卵、卵でも1個。いやー、これはねダメだな。こんだけ暴いて、あ、もう1個あった。卵がありましたね。はい、卵がありました。2個、ちょっともっとないとちょっとダメだな。2個、もうないのか。あっちゃー、これ失敗じゃないかねえ。あんた2個なんて、メスがね、もうどうしても産むとこないから産んじゃうよっていう、そんなレベルの個数ですよね。なので産卵セットの環境としては悪かったんでしょう。ダメだ。ダメでしたね。いやー、まったく。こいつはまずい。いやー、卵2個でした。いやー、恥ずかしい。もう1個あった。もう1個、よいしょ。卵3個。3個。今なんかあれだな、固めてあったな、周り。このちっちゃなやつ、くせはもうちょっとあんのか。よーく探せ、もうちょいあるかな。3個とか嫌だなぁ。ねえ。
もうちょっと待ってくれ。まあ、3個だそうです。いや、撃沈ですね。いやはや、お恥ずかしい。ダメだったか。ダメなのね。なぜダメだ。いやー、畜生ですね。さあ、いや、畜生ですよ。ということで、今回はちょっと残念でしたけども、卵がたった3個っていうね、まあ三男としてはね、失敗と呼べる領域なんじゃないでしょうか。環境が合わなくてもですね、 2,3 個は、なんとか産もうという習性はどうやらあるみたいなんで、三男セットとしては多分ね、失敗やったと思います。3個くらいもなんとかね取れたにしろ、ちょっと失敗でした。私の読みはね、まあ外れてたということですね。残念です。ちなみにこいつがですね、今回割り出したインペリアリスツヤクワガタのオスです。こういうクワガタです。はい、こういうクワガタですね。ちょっとかっこいいんでね、子孫残したいんですけど、ちょっとね、今回残念でした。まだね、産卵セット、5つあるんで、そいつらでね、うまくいってくれればいいんですけど、そっちに期待したいと思います。まあ、ちゅうことですね。はい、じゃあインペリアリスツヤクワガタ産卵セットアバクの動画でした。はい、ご視聴ありがとうございました。